ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場、電車が参ります。ご注意ください。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。また別の電車は近いことを合わせて、大阪に変わります。